伊豆島臨海鉄道をご利用くださいましてありがとうございます。この車12時ちょうど発三菱自動駅です。お客様にお願いいたします。携帯電話がマナーモードに設定の上通話をお迎えください。車両マナー向上に皆様のご協力お願いいたします。続けてお願いいたします。この車両は半自動運転となっております。お別ですが、お客さんには手で上げてお降りくださいますようお願い申し上げます。次は球場前に止まります。球場前に到着いたします。あ、止まっちゃった。
まもなく西富に到着いたします。泳いでってなお茶がな全国あるけど、この撮影台があるの。撮影台ないない。撮影台と何かっていうのも全国あるという。あ、それまでじゃないです。地元の地元の。今日は撮影台じゃない。到着いたします。日曜日やない。日曜日やだけど。あ、それこれ珍しい兄ちゃんだ。もうすぐ引退するさ。だいぶ古いよね。すごいな。も
まもなく岩場に到着いたします。
前に到着いたします。
乗車券お願いいたします。すいません、乗車券お願いいたします。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、じゃあ、すみません、ありがとうございます。はい、わかりました。はい、ありがとうございます。乗車券お願いいたします。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。乗車券お願いいたします。ありがとうございます。ご乗車お疲れ様でした。まもなく終点、三菱自動前に到着いたします。車内にお供入りなどお忘れ物ございませんようご注意ください。今日も電車の混雑をご利用くださいましてありがとうございました。まもなく終点、三菱自動前に到着いたします。